こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座第24回目です。よろしくお願いします。今日は基本単語を覚えようということでずっと続けてきた所有形の話の続きなんですけれども、このお所有形とかあ所有形とか言ってるこのおとあですね、すべての所有形の過去になっているこのおとあにのという意味合いがあるということをずっとお話ししてきたんですけれども、今日はこのおとかあを単体で使う時の所有形についてご説明したいと思います。まず復習なんですが、私のという所有形でお所有形とあ所有形を挙げています。こうきの、これは私の体ですね。私の体は持ったり持たなかったりということを選べないのでお所有形です。一方、かうぷけ、私の本という意味ですけれども、私の本というのは、買った本であれば売ることもできるし、誰かにあげることもできるしという、そういうふうに所有するかどうかを自分で決めれる、自分の意思で決めれるものについてはああ所有形、そういう使い分けがあります。そしてこの形を含んでいる所有形は前から名詞の前につくんですけれども、定冠詞を含んでいる場合は、定冠詞を含まない所有形の話もしました。定冠詞を含まないというのは、こうはこの形がないものになるんですね。形を含まない所有形を後ろから説明する仕方で使われるので、こうきのはけきのおと、こう書き換えができます。こちらのかうぷけの方も、この冠詞を含まないあうは後ろから説明する言葉として使われるので、かぷけあうと、こういう書き換えが可能です。今日ご説明するオートアのタイプは、この後ろから説明する所有形になりますので、こういう使い分けがあったなということだけちょっと思い出していただきたいなと思ってご説明してみました。次にオートアの使い方をご説明したいと思います。まず、おの使い方から。このおそのものにのという、何々のという意味があって、例えば、カリコ、これはつぼみとかですね、いう意味ですね。で、ナープアはお花の複数形です。花がたくさんあるお花たち。で、これがノーと訳すんですけれど、このオナープアっていうのは、これは後ろから説明する言葉として使われています。なので、オナープア、お花たちの花々のつぼみと、後ろから説明する所有の言葉になっています。次、からう、おかにう。からうっていうのは葉っぱですね。そして、カニウっていうのはココナッツの木です。で、このおはノーなので、カニウ、おかにう。ココナッツの葉っぱと、後ろから説明する言葉になっています。3つ目。ケアラオナープア。ケアラは香りですね。ナープアは先ほども出てきましたが、お花の複数形、花々。で、このオナープアでこの一塊なんですね。後ろから説明する言葉になっています。オナープア、花々の香りと。そういうふうに後ろから説明する言葉を作ってるおです。次、あの使い方を見てみたいと思います。先ほど挙げた3つのおの説明で挙げた3つのフレーズは全てアイナハウの歌詞だったんですけれども、これもそのアイナハウから取ってきます。カホルナペアカナカホルナペアカラウ。あはおと同じで何々のと訳される言葉なんですけれども、
何々がと訳した方がいい場合も結構あるんですね。かほる鍋はこう木のそよぎですね。こう揺れてる揺らぎです。からうは葉っぱですね。でこのあはあをのと訳すと、葉っぱの葉の揺らぎなんですけれども、葉っぱは自ら揺れてますよね。葉っぱが揺れてる。なので葉が揺れてると、葉の揺らぎと訳してもいいんですけど、葉っぱが揺れてると、このあはがと訳してよかったりする。次、かはお赤まかに、かはお赤まかに。これはあれこきに出てくる歌詞なんですけれども、かはおっていうのはこうすごい力でこう迫ってくる一撃みたいな感じなんですけれども、雨とか風とかに使われることが多いですね。そしてかまかには風ですね。このあをのと訳すと、風の一撃というかなんですが、風が迫ってくると訳してもいい。あれこきの中でこの風っていうのはゴシップ、噂話が巻き上がって、噂話で持ちきりだみたいな噂話が自分に迫ってくるみたいな、すごく自分にダメージを与えるみたいな、そんなところで使われてるんですけれども、風が。なので風のというよりも風が迫ってくるって、風を能動的に訳した方が意味的にはぴったりかなと思います。3つ目、クイーに赤プーバイ。これはクーホアに出てくる歌詞なんですけれども、クイーには私の思いですね。したいなっていうしたいなっていう思い、何々したいなっていう思いで、カプーバイはハートですね、心ですね。であをのと訳すと、心の求めるものなんですけれども、欲しい、やりたいって心が能動的になってるはずなので、このあというのはそういう意味合いなんですね。能動的なんです。なので心が求めるものと、この場合もあはのではなくてがと訳した方が意味的にはいいかなと思います。で、お所有形とあ所有形の違いとして、おは自分の意思で選べないものという説明をしたんですけれども、そしてあ所有形は自分の意思で言えば能動的に選べると、能動的に何かをアクションを起こすみたいな、そういう意味合いがあるのがあです。おはどちらかというと受動的、自分で選べないということは能動的ではないですよね。そんな風に理解するとおとあの違いがだんだん分かってくると思います。命令を読むためのハワイ語ミニ講座終わります。